おはよう。また寝ちゃうの？ダメダメ。早く起きて。早く起きないと、チューするよ。リスは冬支度のためにほっぺたにいっぱいどんぐりを詰めて運んでいますが、おーちゃんのほっぺたには何が入っているんですか？僕のほっぺたには夢がいっぱい詰まっているんだよ。